こんにちは、ウージンです。このチャンネルでは私が中国で学んだ88式太極拳について発信しています。太極拳というと24式が有名なので、88式ってなんだと思っている方もいると思います。私も始めた当時は24式しか聞いたことがなかったので、同じように思っていました。また、これが88式のタオル、動きの全リストになりますが、88個もあって覚えるのが大変そうだなと思っていました。ただ、学んでみて88式のいいところが分かり、すっかりハマってしまいました。88式の良いところの一つが、より健康的にできるという点です。24式は体の反転など動作のつなぎが急で膝に負担がかかるところもあるのですが、88式だと重心を移動してから体の向きを変えるというのが基本なので、より健康的にできます。次に飽きないです。これは単純に動きの種類が多いからです。また、今日はどこをやろうかなといったように好きなところを選んで練習するのも楽しいと思います。3つ目が運動としてちょうど良いという点です。全部の動きを通してやると20分ぐらいかかるので、運動としてちょうどいいです。膝の曲げ具合や腰の高さで負荷は変わりますが、真面目にやれば汗もかくし、足の筋肉痛にもなれます。88式云々の前に、そもそも太極拳って効果があるのと思っている方もいるかもしれません。一言で言うとあります。ストレッチとか腰痛、肩こり改善などなどいろいろありますが、太極拳を長く続けている人を見るのが一番早いです。この写真は2021年に撮った私の先生、陳先生との写真です。私が中国で生活していた時は、中国人は同じ年齢でも日本人より年上に見えるという印象があったんですが、先生は50代半ばながらかなり若く見え、肌にも張りがありました。これこそが太極拳の効果だと説得力を感じさせるものでした。私が太極拳を続けている理由は単純に面白いからなんですが、年齢が上がっても続けられますし、続ければこういったおまけの効果があると信じてやっています。チャンネルで紹介している内容をきっかけに皆さんも88式太極拳に興味を持ってもらえると嬉しいです。今回は88式の一つ目の部分、预備式から十字章の動きを紹介します。こちらが全リストで、今回紹介するのはこの部分だけです。ただ、今回の動画だけ見ても十分わかる内容になっています。もしもっと知りたいなと思ったらチャンネル登録していただき、他の動画もチェックしていただけるとありがたいです。ただ、この動きの意味がわかるというシリーズは初心者には少し細かくマニアックすぎるところもあるので、まだ見ないでください。今回の動画は初心者向けに作ってあるので細かい説明はしていません。もし太極拳を学んだことがある方や別の動画でそれぞれの動きを見たことがある方には少し物足りないと感じるかもしれません。経験者向けの動画は現在作成中で出来上がり次第概要欄に貼っておきますので、そちらもチェックいただければと思います。こちらが今回の目次です。まずは動きの概要です。全部で13の動き3分半です。
次に練習するときに気をつけるべき3つのポイントです。1、鼻呼吸。2、姿勢はまっすぐ。3、腰を動かすです。これらは太極拳の基本で、今見た動きだけではなく他の動きでも共通することですので、ぜひ覚えていただきたいです。1つ目は鼻呼吸です。口を閉じリラックスして鼻で呼吸しましょう。口の中では舌先が上の前歯の根元についた状態になっています。呼吸はゆっくり深くです。鼻の頭からティッシュを垂らしてそれが揺れないような呼吸を目指しましょう。動作と呼吸の連携については、例えば手を前に出すときに息を吐くといったルールはないので、自分のやりやすい方法で構いません。理想の呼吸は丹田と呼ばれるおへそから指3本くらい下の部分を使った呼吸です。肺呼吸からお腹を意識して腹式呼吸に移し、さらにもう少し下に呼吸を下げるイメージです。初めから呼吸のことばかり考えると動作が不自然になり逆効果になってしまうので、まずは自然な呼吸で構いません。呼吸の練習についてはこちらの動画も参考にしてみてください。概要欄にもリンクを貼っておきます。2つ目は姿勢はまっすぐです。頭のてっぺんから糸でつられているようなイメージで立ちます。膝を曲げた時に前や後ろに傾いたり、お尻を突き出した姿勢にならないよう気をつけてください。まっすぐな姿勢というのは見た目がかっこいいからというのも理由の一つですが、姿勢が悪いと呼吸や血流が滞ってしまいます。太極拳をしている時だけではなく普段も生活でもそうですが、姿勢が悪いと血液や気の流れが滞り病気になるというのが中医学の考え方です。最後のポイントが腰を動かすです。動きを見た時に滑らかに手を動かしているのに目が行きがちですが、手を動かすのではなく腰を動かすのが肝です。動きのイメージは体の向きを変えるときに手を動かして体を連れていくのではなく、腰が動いて手や腕を連れていくという感じです。この腰を動かす動作を中国語でジュアンヤオと呼びます。この腰を回したりひねったりする動きと丹田呼吸を合わせることで、普段の生活では使わないような筋肉が刺激されます。これを内臓のマッサージと呼び、体の不調を取り除く効果があると言われています。鼻呼吸、姿勢はまっすぐ、腰を動かすという点を頭に置きつつ、前と後ろから動きを見て練習してみましょう。
最後までお付き合いありがとうございました。参考になったなと思ったらいいねボタンやチャンネル登録よろしくお願いします。